小笠原さんそのままね、そのままそのまま。パワーかけない、パワーかけない、パワーかけない、パワーもう抜いて、パワー抜いて、パワー抜いて、両方ともね、耳ぐらいまで。そうそうそう。それで安定させて、それで安定させて、ずーっとくるからね、安定させて、そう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 。そのままそのままそのまま。微調整はしてね、微調整はしてね。微調整はして。そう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 。それで安定させる、安定させる。そう、そうやっていけばいい。はい、じゃあパワーかけてもう一回やって、もう一回やって。